とリツイートして、はい、した。 OK。 はい、皆さんこんばんは。あ、これなんですか。安全第一、第一万、尾長大輔でございます。どうも。おおお、沖縄ヒーローズということで、今日はですね、沖縄ヒーローズからお二人ゲストがいらしております。こんばんは。どうも、エイカーズから野岡麻也くん、知念慎吾です。こんばんは。こんばんは。ガラシーだ。おお、ガラシーが来てますね。ガラシーだ。なんだろう、ワクチン接種かな。違いますね、はい。ああ、そっか、そういうことか。そういうことか。まあ、ご存知の方はご存知で、ご存知ない方はご存知ないと思いますけど、うん、はい、我々ですね、ユニットを組むことになりまして、はい、4月から活動を開始するということでございますけれども、うん、はい、どこまで言いましょうか、小池さん。まあ、ある程度言っていいんじゃない。いいっすよね、うんうん、もうみんなにはちょっとウォーミングアップを始めてもらわないといけない時期に入ってるので。そうだね。あ、すごい。かまさまーってよ。か、かまだよないんです。かまさまって言われて返したこと僕ないんです。かまだよ。はい、我々3人の、はい、ユニット名、はい、リミテッドカンパニーと、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。何なのと、まず、うんうん、そもそも何なのという話なんですけれども、うん、末吉浩二41歳、うん、知念慎吾37歳、うん、尾長大輔35歳、うんうん、平均年齢37歳の、はい、3人組がですね、はい、まあ皆さん沖縄芸歴15年以上の、うん、もう若手と呼ぶには、うんうん、もう遅く、ね、大御所ってはまだ行かず、全然遠い、でもまあ、演出見たりとか、うん、指導したりとかっていうような、はい、ザ沖縄の中堅の3人でございますけれども、うん、ちょっとね、もう、まあ、僕を筆頭に、うん、まあプレイヤーだったみたいな、僕はちょっと今出てるんです。僕はね、うんうんうん、まあもう二人はまだあのバリバリ現役もされてるんですけども、うん、ちょっとこう中堅でもう若い頃のこの頑張ってたエネルギーみたいなのをもう一回取り戻そうと、いうことで、まあ浩二さんからそうちょっと歌やろうと。違うんですよ。そこなんですよね。だから、まああの、うん、41歳に今年になるわけですよ。だからもう僕42と同級生なんだけど、はいはい、あのまだ輝けるだろうと。おう、でそのまああと10年後20年後には絶対できないであろうことをやりたいなと思って、うん、で何がしたいのさってなってライブがしたいなと思ったのよ、うん、ライブ、うん、でライブしたいから、でも一人でやると心細いから、うん、あちょうどいい二人いたって思って、うん、本当にちょうどよかったですか。ちょうどよかった。本当にちょうどよかったですか。僕はちょうどよかった。あ、そうですか。そうそう、それでライブしたいなと思って、で歌いたいなと思って、うわー、でなんか声かけて、でなんか面白いじゃん、うん、こういうこと、はい、やりたいなと思って、うん、でもともと俺バンドマンだから、うん、バンドやるのもちょっと大変だなと思って、うん、今から楽器なんか弾けないでしょうよ。無理で、僕は多分無理ですね。でしょ、はい、で何年もかかるからさ、うん、でなんかそのオケとか音源を使って歌うことを僕はアイドルと呼んでるんですけど。いや、じゃない人もいるけどね。でも僕はそういう、はいはい、認識がね、認識がね、音源を使ってオケで歌う人たち。そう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 、だからレゲエの人たちもアイドルなのよ、こいつの中では。うん、アイドルなの、はいはいはい、だからこう音源流してるでしょ、はい、だからバンドマン
からしたらちょっと嫉妬の対象だったわけ、うん、はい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 、手軽にコンサートしやがってかっこいい、チキショーみたいな、うん、そういうなんかそういうアイドル、嫉妬の対象がアイドルだったの俺は、だからそういうアイドルになりたいなっていうふうに思ってて、今さらっと出ましたよね、なんかね、今さらっと答え出ましたよ ね、答え出ましたね、アイドルになりたい小池さん、アイドルになりたいんですか？そう、アイドルになりたいの、違う、で、あのなんかバンドやってた時の、はい、あのなかった感覚を味わいたいなと思って、あ、まあ、その舞台演劇で生のこう皆さんお客さんのリアクションとは違うものがライブにあるわけですよね。そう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 、だってライブ、まあ、演劇もさ、ライブじゃライブ、うん、だけれども、ね、うん、生っていうことだからね、うん、その俺がやってきたライブって、うん、お客さんみんな飛んでたわけさジャンプしてたってこと？ジャンプしてたし、人の上を人がはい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 っていう危ないさ、モッシュとかダイブとかね、そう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 、そんなんだったから、うん、だからあのみんなにペンライトを持ってもらってなるほどね、ダイブした頃の若さをペンライトに変えてもらってそれを振ってもらいたいわけマジでか。そうそう。そうそう。まあ、あれをペンライトというのかわからないけれども、はい、あの色のついてる棒、はいはいはい、ありますね。交通誘導棒。違う。小さい交通誘導棒ね。なんとかリウムでしょ？なんだ。サイリウム。そうそうそう。サイリウム。そうそうそう。サイリウム。そう。サイリウムをみんなに振ってもらいたいなと。で、単純にもうコロナ禍だったでしょ？うん、はい。はい、でコロナ禍でみんなこう我慢しないといけない時期、うん、まあもちろん今もだけれども、あの我慢しながらこうそういうことがあったわけじゃない、うん、であのなんていうのかな、こうみんなが夢中になれる場所が欲しいなと思って、うん、みんなで盛り上がる、みんなで騒げる、そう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 、うん、その好きな人たちが集まってっていう、うん、そういう空間を共有できる場所が欲しいな、そういう居場所が欲しいな、ライブハウスやってなって、うん、ライブやって思って、はい、そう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 、そういうのをね、あのその考えにはめちゃくちゃ賛同というか、うん、素晴らしいことじゃないですか、みんなでこう遊べる場所ができるっていうのは、うん、だそのアイドルを、うん、と僕ら、うん、大輔と僕で僕らが、うん、できるのか、うん、やれるのかやれるのかっていうことですよね、うん、そもそも歌なんて人前で歌うもんじゃないですから、だからそれを人前で歌うわけよ。で、うん、あの俺若い子たちにももちろん言ってるんだけどさ、はい、できるできないじゃないわけ、やるかやらんかだわけおじさんがおじさんに言ってる行ったことあるでしょ、後輩たちに行ったことあるでしょ、確かに行ったことあるかもしれない、ね、ね、でしょ、やるわけよ、やるわけよ、まあよく言いますからね、今日が一番若いっていうのはね、そう、うん、なるほどね、今日が一番若いんですよ僕たち、もう僕たちにはもう過去に戻ることはできないんで、そう、その気持ちはなんとなくわかるんですけど、うん、でしょ、歌がそうなんです、本当歌がなんですよね、3人でこうお芝居するとかっていう方向には行き着かなかったんですか、小池さん的に。全然ライブ、うん、だって人前であと20年後にああライブやっとけばよかったって思うよ。なるほど、思うよ、慎吾君も病院のベッドで、ね、ああわしはライブをやっておけばよかったっ、ある時小池さんの誘いに乗ってライブやっとけばよかったんじゃって、そうそう、だから2人ともさ、ちょっとなんか全然やりたくないみたいな空気出してけど、本当はノリノリさどんな手法ですか、それその手法見たこと、どの本にも見たことないんですよ、さっき聞きました、俺の大きなため息打ち合わせ中の大きなため息聞きました。でも本当にこれ今しかできないからねうんうん、うん、だって俺41歳だよ、はいはい、40のおっさんが、うん、あの一番恥ずかしいからね、言うても、いやだって小池さん歌えるから、そう、歌えるからじゃない、歌ってるだけだよ、だって俺も歌うまくなりたいもん、
歌ってこの年から上手くなれるんですか。なれるなれる。本当マジどうなんですか。なれるなれるなれる。どうやるんですか歌上手くなるって。練習。やっぱ練習な稽古ってやっぱ上手くなるんですね。なるよ。なる声も出るようになる。本当本当ですか。いやそれはちょっとそれはちょっと興味ある。ただあの限界はあって。高い声は出るようになるわけ練習で。へえ。低い声っていうのは決まってるその人。そうなんだ。出せる低い声は大体決まってる。低い声は練習しても低くはならない。へえ。ボリュームを大きくするとかできるけど低いのは低くはならない。うん、俺本当に人前で歌ったことないですよ。うん。本当に。だからこれから始めるわけさ。だって兄貴は歌ってるでしょ。兄貴歌ってるね。ウィービンつってるね。ウィービンつってる。あ、でも一緒に歌ってたさ、この間、ライブで。歌ってねえよ、ウィービンやってなかった、この間。ウィービンって言ってるだけだよ。あれ歌じゃねえよ、俺。俺、あれ歌ってるってカウントされるの嫌だよ。そう。だから、兄貴は歌ってるよ、うん。で、こういうツイキャスとか、あの、生配信を、あの、ちょっと定期的にやりましょう。はい。はいはいはい。それは了承しました。それは全然、もちろん、はい。4月から。はい。4月から。我々リミテッドカンパニー、うん、一応ですね、うん、YouTube チャンネルというのを実はもう開設を4ヶ月前にしておりました、うん、去年11月に、はいはい、そうであのチャンネルを開設してあと、うん、俺は舞台で忙しい、うん、慎吾くんも忙しい、うん、大輔さんも忙しい、うん、っていう4ヶ月がありましたあーもうなしこさん登録してるんだってありがとうございますありがとうございますだってでもあれですよねその解説の動画上げて、うんうん、その後に前に撮った3人のやつを上げてでも173名の方が登録してくれて期待していただけてるという、うん、この方々に対してね何かこう面白いものも何もしてないのに173人が登録してるってめちゃくちゃすごいですからで173人の皆さんが期待してるってことなんですよ、はい、みんなの歌声を、はい、俺はちょっと待ってくださいなんで今173人の方がみんなの歌声を期待してるって言い切ったんですよあの YouTube チャンネル小藤さん見ましたさっき見返しましたよね見返した、うん、なんかやるなんかやりますじゃあもうって言ってましたよなんかやりますじゃあもうで173人登録しちゃって歌聞きたくないほらみんな期待してるよってほらあなしこさんね小藤さんに名前呼ばれたので心拍数が上がりましたアップルウォッチ調べいくらでも名前呼んでやるよもうねちゃんと応援してくれるんだったらもう今後僕たちはもう名前呼び芸人になりますから全然全然、はい、ほら聞きたいって、うん、聞きたいんだってよみんなでしょ俺はあの大輔さんの歌は聞いたことがあるうん、うん、カラオケ行ったことあるのカラオケ、そうそうでも君が好きってこの世界が HY かって言ってたあ、どうですか HY 的なことか永遠にいじるこの人言うんだ大好きでもやっぱでも君が好きで言うんだ大好き HY 歌うからよカラオケ行ったらすぐ HY 歌うからよ言うすぐ言うこんないじり方あるんだで、俺慎吾くんの歌だけ聞いたことないわけ、うん、で、それ人前で歌うのもやっぱ嫌って言うから、はい、まあこれはその人それぞれコンプレックスっていうのはあるわけだから、はいはいはい、ただ練習すれば上手になるから、うん、で、そのコンプレックスも取り除くためにあのカラオケをツイキャスします、うん、わきついな今度カラオケをツイキャスしますで、皆さんのリクエストに答えます怖っマジで怖い。本当に嫌だ。本当に嫌だ。マジマジ。ほらみんな。嘘だろ。うん。ほらみんなマジって言ってるよ。マジだよ。やばいな。ほら見るって見るってよ。いやー。リクエスト OK ですよ。青野さん。青野さん。うん。うん。リクエスト OK ですよ。まあ、キャスは、まあ、著作権が結構フリーな感じなんで、うん、ああそうか YouTube 配信は無理だよねそうだよねそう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 だからそのツイキャスであのカラオケでだから、まあ、大好きさんは HY だからもうこんな言われた後に二度と歌いたくないやつだでもいや大好きさんワンちゃん T ボランとかも歌ってた気がするんだよな難しいな T ボラン、うん、
ちょっと俺の酔っ払った時のカラオケレパートリーバラすのやめてもらっていいですか。で井上陽水が上手。陽水は聞いたことある。陽水は上手でしたね。陽水はもう200万回歌ってますからね、うんうんうん、そうそう。で、まあ、僕は、うん、まあ、ちょっと勉強するけど、うん、基本的に学生の頃はラルク・アンシエルのコピーバンドをしていた、うん、でボーカルでした、うん、僕は。でドラムが変わって後からあんまり聞いてない。ほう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 。そうそう。だから初代のあのさくらっていう人がドラムだったんですけど、はい、その人だらアルバムで言ったらトゥルーぐらいまでかな、までかな。でもインディーズの時の方が好きだね、ラルクは。だからオリジナル曲を作っていくってことですよね。そうです。そう、まあ4月とかはあれですよ、うん、カラオケキャストとかやるんだけど、うん、やるんだけれども、うん、このリミテッドカンパニーでは楽曲を作って、うん、オリジナル楽曲を、やっていきたいと思ってます、うん、でまあね、ん、最初に聞くのはドラムですか。そうだよ。そうそうだよ。桜のドラムはやばいぜ。オリジナル楽曲って作れるものなんですか。作れるよ。おい、作れる。まあでも俺も自分では歌ってないけど、うん、CD 出してますから。僕は CD を作って出してますから。あ、そっか、うん、収録してちゃんと出してますから。僕は販売まで、うん、そうだよね、はい、そう。DVD も作ってます。いろいろ作ってます。よう考えたら。糸満満みたいな曲をさ。うん、聞いた聞いた。そう。だからオリジナル楽曲は作ります。はい、で、まあいろんなアーティストさんだったりとかにもちょっと協力してもらったりとかして、うん、曲は作るんでしょうけど、はい、でしょうけど、で、まあ、8曲ぐらいは作りたいなと。とりあえず多さよ。8曲は作りたいなと。で5曲は3人で歌って、うん、1曲ずつソロ。ソロきついな。ソロ、ソロきついな。怖いやだな。で 僕だけボカロみたいなのはできないですか。ダメです。ダメです、うん、俺だけパントマイムっていうのダメです。ほらあるじゃないですか、演出上でなんか覚醒器みたいなやつで歌う演出とかあるじゃないですか、うん、あんなんはダメなんだ。もう覚醒器とか使わんねん、歪まし切れるから。ドラゴナイトじゃないんだよ。だからもうあれさ。じゃあ歌うのやめるかバンジーやるか。歌いますでしょ、うん、それぐらいバンジージャンプ嫌でしょ、うん、じゃあ歌おう、はい、悩む、うん、その選択肢きつくないですか。うんこ食べるかアイドルするか。それでもいいよ。でもバンジーは一発で決まるわけでしょって、うんうん、そうだよ。だから慎吾くんの歌聞いたことないから、まずはそこからだな。あ、そうだよね。だって俺歌ってもしかしたら浩司さんが、うん、いやこれマジやばいかもってなる可能性もあるわけでしょ、うん、でもそ歌の俺もう歌もうあれだからっていう人に限ってうまいから。それはね、ハードルの上げ方えぐいな。ハードルの上げ方えぐいな。本当にね、それは本当に、ね、クランキーさん、ライブやるときはもちろん生バンドでオケです。そこが大事だからね。そう、オケです。オケじゃないとね。そうそう、アイドルじゃないです。バンドを目指すわけじゃないんですよ。バンドでやっちまったら、そうそうそう、バンドじゃんね、うんうん。違うじゃん。俺たちがバンドをやると大体その、なんだっけ、何？なんだっけ？爆風スランプ？違う違う。なんだっけ？桜井。スピードを上げてっつって。桜井敦志になるってこと？なんだっけ？うん、エアバンド。ゴールデンボンバー。ゴールデンボンバー。バック。金箔って言いたかった。金箔って言いたかった。金箔って言いたかった。おじさんじゃねえか。ゴールデンボンバーが言いたかった。バックティックね。バックティックと書いてるバックティックね。まあ、そうね。だから、まあ、とりあえず浩司さんが言ったのはオケを流して歌おう。手ぶらで歌うってことね。そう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 。ということは、踊るんですか？踊ろうよ。
で、慎吾くん踊りできる。あ、踊り好きです。踊りは好きです。で、慎吾くんが振り付け、俺が作詞作曲、俺もでも専門学校の時エアロビクスインストラクターの資格マジで、マジで取り入れよ、取り入れ、エアロビクス、アクアビクスとエアロビクスは、はい、勉強してます。だからじゃあ1曲はその社員のみんなと、はい、あ、まあまあ、それそもそもまず、そう、社員っていうことまだちゃんと伝えてないんですけど、あ、まあ、まず大前提が一つあって、うん、まあ、4月1日に結成をしますと、うん、活動再開始して、うん、3月31日来年の1年間で解散します、うん、解散します。これはもう決まり事項で動くので、はいはい、うん、1年間でどこまで俺たちが輝くところまでいけるかと、うん、1年間限定なんですよね。そうなんです、限定、どんなに楽しくても、そう、どんなに嫌でも、そう、1年間限定なんですよね。そう、それが我々のユニット名、はい、リミテッドカンパニー、うん、有限会社って意味なんです、はい、そう、有限だぞと。そう、はい、だって2年目から消費税かかっちゃうから。消費税払わないといけなくなっちゃうから。そっかそっか。消費税がダメージでかいんだよ、結構払わないといけないから。そうね。そうなんです。だからリミテッドカンパニーで、そのリミテッドカンパニーの3人を応援してくれる皆さんを社員と。ね、で、はい、どう書くんでしたっけ、社員の字は。S-H-I-N-E、社員。社員。輝くと。そう。だから僕らのことを輝かせてくれるし、うん、僕らもみんなにエネルギーを送って、みんなに輝いてもらいたいっていう。光り返しですね。そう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 。お互いがお互いを高め合っていく、社員っていうね。はい、で、まあ、まあ、今後 YouTube とかでもいろいろ話していきますけど、今後は推し色というか、はい、カラーを決めたりとか、うん、まあ、みんなとのこの関係性だったり、今後のイベントの名前だったりですね、うんうんうん、まあ、アルバムの名前だったり、こういろんなことをみんなで決めていく、うん、で、育成型アイドルみたいな形で1年間やっていきたいなと思ってるので、そう、みんなに育ててもらう、うん、なるほど、1年間、皆さんはアイドルマスターをやってると思ってくれれば。ゲームね、ゲーム、そんなのがあるのね。育成ゲーム、アイドル育成ゲーム。そうそうそう、そうそう、アイマスやってくれれば。で、3人の呼び名、あ、いいですね。ツアーは社員旅行じゃないですか、ね。そういうこと。めっちゃいい、めっちゃいい。社員旅行っていう形のイベントのツアーとかね。あ、面白い。全然やってもいいと思うんですよ。だ、初めてのライブは、うん、新入社員歓迎会。そうですね。うん、社員歓迎会、いい、うん。そうですよ。社員旅行、温泉行こう、温泉。うん。いいね。アイマスみたいに。して、もしかしたら育成失敗するかもしれない。推しに食べ物送りすぎて太って失敗みたいなね。そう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 、うん、勉強ばっかりさせちゃったとか、そういうのあるかもしれんから、まあ、どんなことになるか分かんないですけれども、うん、まあ、いろんな、皆さんと一緒に、あ、お茶箱飛びましたね。お茶箱、はい、お茶箱、お茶箱、お茶箱、今投げ銭が、ああ、いかちゃんさんから、お三方大好きですということで、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、お茶箱って金箔みたいな、そう、まあ、みたいな、そういうこと、投げ銭でございます。いやー、すごいよ。いやー、で、ライブもしたい、はい、俺は、うん、っていうか、それが一番。そうですよね、うんうん、目標はライブですもんね。そう、うん、ライブがしたいっていうことが、僕の、はい、一番のテーマで、はい、こんなに大ごとにしたのは大輔さん。うん、違う、俺さ、うん、会社の役員なんですよ、一応、うん、こう見えて。そうですよね、うん、仕事にしないといけないんですよ。なるほど、ちゃんと、なるほど、会社として経営していかないといけないんで、うん、でも今回のこのリミテッドカンパニーは僕も会社外の仕事として、うんうん、で、2人も所属事務所、3人とも別々です、はいはい、そうだね、チームスポットジャンブルと、フリーエンジョイカンパニーですね、はいはい、でネクストヒロゾーキーなど 3社ある中の独立した3人の企画なんですよ、はいはいはい、会社に迷惑をかけないようにお互いにやりながら、うんうんうん、まあ、会社にも還元ができるようにやって、うん、目指していくっていうところなので、うんうん、そうそうなんですよ。だからアイドルマスターって女の子のアイドルを育てるやつなんだけど、うん、アイドルマスターサイド M っていうのがあって、うん、それは男の子のアイドルを推すやつで、うん、まあ、声優さんとかイケメンだったりとか、うん、で矢野くんっていう声優さんとちょっと知り合いなんだけど、うん、矢野くんすごいのよ、うん、
もうライブとかもうすごいのよ。すごいのよ。すごいのよ。いいなーっつって。ああいうのいいなーっつって。いいなーっつって、ああいうのいいなーっつって。そういう方向になっていきたいということでね。で、もうこれ発表しちゃいましょうかね。もうしようしよう。もうこれは逃げ道をなくすために言いますけど、我々の YouTube チャンネルで、まあ、1年間、はい、毎週土曜日、夜、9時から生配信を毎週やります、ね、年収ですか毎週年収ですかだけど、はい、仕事が入ったら誰かいないそうですあ、まあでもそうですよね、うん、そういうことですよね、うん、そうだからみんな毎週土曜日の夜9時から俺たちのために開けてくれ、うん、うわもう一回言ってもらっていいですかみんな毎週土曜日夜9時から俺たちのために開けてくれはい開けましたはいありがとうございますありがとうございますただ俺いないかもしれないその可能性ありますよねあるね、うん、そうそうそうねねそうしましょう、はい、そうしましょう、はい、そうしましょう、うん、でお茶箱入りましたありがとうございます、今から座って待ちます4月からだよ4月から日から見るわじゃあもう僕らのためにみんなには一生懸命働いてもらわないといけないですから社員の皆さんにはあの自分の会社でも働いてもらって、うんうんうんはい、こっちの会社でも働いてもらってこっちの会社ではちょっとあのお金を払って頑張ってもらうっていうなんか一人違う一人違う部長みたいなのがいるなんか僕は財務担当なんで財務課なんで、うん、でもあれなんですよあの俺がバンドやってる時に、はい、こういう大輔さんみたいな人間に出会いたかった、うんうん、あなるほどね、まあ、もちろん今も全力でやるだけだからさ、うん、バンドやってる時も曲書いて、うん、いい曲書いていいライブすれば売れると思ってたから、うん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 、でも大人になってそんなことじゃねえっていうことに気づくわけじゃない、うんうんうん、そうです、うん、だから大輔さんみたいなやり方がねそういうやり手のプロデューサーみたいな人がいれば道筋をねそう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 しっかり作ってだからライブは夏から9月とかにやろう。おおマジか。僕はもうやるからには1年しかやらないんで、はい、本気出すんで。そうだね。だから、うん、でも僕らはお互いに、まあ、自己出資もする。だから会社のお金は使えないので、今回の事業は。なので、このリミテッドカンパニー内で出した収益のみで活動します、うん、リミテッドカンパニーは、はい、もうネクストヒーローズでも TSJ でも、はい、FEC でもない、うん、誰も出資をしない、うん、もう我々3人で稼いだ金を増やすゲームです、はい、ゲーム言うなよ、はい、増やす仕事です、はいうん、そうね、はい、だからそうねまずは、僕たちの A4 用紙に書くサインを売って、うん、100円で売って、うん、それが1000円になりました、うん、サイン色紙にして、うん、で1万円になりました、うん、で今度はプロマイドにして、はい10万円にしました、はい、でDVD、CD を作りました、うん、50万円にしました、うんうんうん、PV を作りました、うん、500万円にしました、うん、っていう道筋を作っていただきストリートね、はい、全部ゲームで例えるのやめてそうだ、ね、超楽しいけどいただきストリートはそうだ、ねはい、いやすごいな皆さんいっぱいコメントしてくれて、はい、マジか、再生箱はどこどこあですねもちろん、YouTube チャンネルと連動してですね、うん、これからグッズも作ってそのわらしべ長者計画なんですでもそうやるしか我々はまあこれから衣装も作りたいんです、はい、ステージ衣装も CD も作りたい、はい、プロマイドも作りたい、うん、写真もやっぱりアイドルなんでスチール写真を撮って、うん、とか全部にお金かかってくるんで、はい、そのお金を皆さんにギブアンドテイクで、うん、そうだね、はい、やっていきたいなと思いますんでそうなんですよ仲間をまずは増やして頑張っていきたいなというところなんですけどまあ今日はもうこれぐらいで、はい、ちょうど一枠30分という形でね。とりあえず皆さん、YouTube チャンネルですね、リミテッドカンパニー、そして Twitter のアカウントもございます。リミテッドカンパニーですね。うん、どちらもフォローしていただいて、うん待ち構えていただければなと。お願いします。思います。そう、曲も作ったら、もうどんどん出すからさ、聴いてもろて。はい。それじゃあ最後はリミテッドカンパニーでしたで締めてみますか。うん、そうだね。はい。はい、こう締め方もちょっと考えてみましょう。そう、考えとこう。はい、はいうんはい、それでは皆さん、今日はありがとうございました。僕たちリミテッドカンパニーでした。ありがとうございました。では。
4月2日の配信をお楽しみにしてください。それでは皆さん、また来また4月2日にさようなら。さようなら。